3分法律の勉強。おはようございます。お初にお目にかかります。弁護士の北川と申します。よろしくお願いいたします。2019年8月15日、お刺身の日らしいですね。皆様の朝のお時間3分だけ私にいただけないでしょうか。現在260名の方々にチャンネル登録していただきました。ありがとうございます。この方たちの顧問弁護士として本日も時事ニュースの法律的な解説させていただきます。なんでお刺身の日なのかはこの動画の最後にお話しさせていただきます。お刺身食べたいんだけど今ね、口内炎ができてるんですよ。無理かな。2019年8月15日、テレビ番組ピオニュースランキング、こちらです。パパンと。台風情報ですね。相変わらず注意をしていきましょう。そして終戦の日ですので、それにまつわるお話ですとか、あとは昨日私お話解説させていただいた煽り運転のやつがですね、ニュースでトピックスで上がっています。今回お話しさせていただきたいのは、例の京都アニメーション事件で逮捕状を取り直して容疑者を近々逮捕かという、このニュースをお話しさせていただきたいなと思います。事件の概要についてはもう皆さんご存知だと思いますので割愛させていただきます。容疑者に対する殺人罪、現住建造物放火罪、建造物侵入罪、そして殺人未遂罪で警察が逮捕状を再取得したことを明らかにしたということですね。さあ今日はですね、なんで逮捕状を取り直したのか、そして今まで出ていた逮捕状でこれまで逮捕してなかったのかについて私なりの考えを解説していきたいなと思います。容疑者はですね、これまで重い火傷で入院をしていました。今も入院してるのかもしれないですけども、そのような状況で逮捕状を取り直したのは今回殺人未遂罪も加えたらしいんですね。さて実はですね、逮捕状にも有効期限っていうのがあるんですよね。刑事訴訟規則の300条に書いてあるんですけども、令状の逮捕令状の有効期限は基本的には7日間ですよと。ただし相当と認める場合には7日を延長することができますよというふうに書いてあります。で、有効期限が切れてしまった逮捕状では逮捕できないんですよね。逮捕状を戻さなきゃいけません。返還しなきゃいけません。ですので今回おそらく有効期限が切れちゃってるのかもしれないですよね。なので返還したんではないかなと思います。だったら容疑者入院していても身柄はもう捉えてるようなもんなんだから、とっとと逮捕しちゃえばよかったんじゃないんですか。何をちんたらしてたんですか警察は、と思われる方もいるかもしれませんが、これ逮捕したくてもできなかったんじゃないかなと私は予想してます。なぜかというと、容疑者は重い火傷で入院しています。容疑者とはいえしっかり治療しなきゃいけません。警察がもし事件の直後、入院の当初から逮捕してしまったとしても、おそらく満足に取り調べができてなかったと思うんですよね。で、警察はですね、逮捕してから48時間以内に身柄を検察官に引き渡さなきゃいけないっていう制限時間が設けられてるんですね。いわゆる検察官送致です。そして検察官送致を受けた検察官はそこから24時間以内に勾留請求といって、さらに閉じ込めるのか、そして釈放するのか、どっちか決めなきゃいけないんですよね。そして勾留請求して勾留するんだとしたら、そこから最大で20日間までしか警察署の中に閉じ込められないんですよね。つまり警察と検察官は容疑者を逮捕してからですよ、48時間足す24時間足す20日間の最大で23日間までしか基本的には取り調べができないんですよね。制限時間があるんですよ。ということは、いきなり逮捕してしまうと、今回の容疑者を事件直後から逮捕してしまうと、そこから23日間の制限時間がスタートしてしまうので満足な取り調べができないんですよね。なので私の予想としては、今回事件直後から容疑者を現行犯逮捕せずに、なおかつ逮捕状を今回取り直して通常逮捕、普通の逮捕に踏み切ったんじゃないかなと思います。本日のおさらいでございます。逮捕状にもですね、有効期限っていうのがあって、基本的には7日間です。さあそしてですね、逮捕してしまうとそこから基本的には23日間までしか拘束できません。その間にしか取り調べができないってなってしまうと、今回入院中の容疑者をすぐに逮捕してしまうのは満足に取り調べができなくなってしまうので、逮捕を変なし遅らせたんではないかなと思います。
以上でございます。5分以上かかってますよね、ごめんなさい。でも逮捕状に有効期限あるんですね、知りませんでしたって方ね、勉強になったって方いましたら、ぜひいいねボタン、チャンネル登録、あとお友達にこういう動画あるんだよってシェアしていただけると大変嬉しいです。それでは今日も一日頑張っていきましょう。ちなみになんで今日がお刺身の日かっていうと、室町時代後期の書記官だった中原安富っていうのかな、中原安富の日記に、鯛なら鯛とわかるようにその魚のヒレを刺しておくので刺身、つまり刺身ナマスという記述があって、それが刺身という言葉が文献に最初に登場した時でした。それが1448年の8月15日だったことから、8月15日お刺身の日というようになったらしいです。よくわからない。This program is supported by Yusuke Akana, Yusuke Akana, Yusuke Akana, Yusuke Akana.